なんかないの？しりとり。でもアディグルーでしょ。うん。ルーレットとかは。片手前にやんな。ルーレット、豆板醤。終わった。あ、でもいいじゃん。ゆうやととばじゃん。いいじゃん。では罰ゲームの小売りくしゃみしりとりか。アディグルのルから。とばじゃん。